しもし。子供を返してほしいんです。え？実の子を持てなかった夫婦。養子のことを考えてる？実の子を育てられなかった少女。好き。子供が子供でどうするんですか、もう。お宅にね、育てていただきたいお子さん生まれましたよ。私です。あの子の母親です。あのお母さんはあなたではないと思います。あなたは一体誰ですか？可愛い子供にも真実を知る権利があるんですね。あさとここにいたんだよ。手に入れたのは愛ですか？手放したのは愛ですか？心揺さぶる家族の物語、朝が来る。